はい、皆さんこんにちは、山城と申します。さあ今日はね、これ2019年の5月19日にですね、舞鶴ですね、これ小浜線の JR の東舞鶴駅に着いたところからスタートしておりますが、これはですね、5月のね、ゴールデンウィークでもね、ない時になんでこんな行っとるんやっていうと、この日にですね、カンコレのですね、インチャット祭りっていう、いわゆる非公式の、イベントがね、この舞鶴で開催されますよということだったんで、まあ、せっかくなのでね、ちょうど裏代表のね、シア、さんともね、連絡がついて、行くことができましたんで、じゃあ行きましょうかということで、舞鶴行った時の映像を、ちょっとね、そういえばアップロードしてなかったなと。今更なんですけど、アップロードしてみようというわけですね。これ東舞鶴駅の駅前、綺麗ですよね。京浜電気もね、駅前にあって便利な感じになってます。で、この後ずっとまっすぐとね、まあとりあえず会場を多分ね、海の方歩いてたら大丈夫やろうというね、安易な発想でね、ずっと歩いていきますけどね。まあこれで、会場の方、赤レンガのね、方に、向かっていく形になります。でまずね、最初に、ね、交差点ね、ずっと歩いていったらね、見えて、なんかえらい趣のある建物が見えてきたなと思ったら、居酒屋さんらしいですね。伊勢の雄一さんという、居酒屋さんらしいです。で、結構雰囲気もあるしね、いい感じじゃないですかね。でなんか高級なね、感じなのかなと思ったら、そこまでね、高級なお店というわけでもなくて、まあまあそれなりに普通のお値段で飲めるみたいなんでね、ああこれね、こういう店もあるんだなって。でこれはね、タクシー屋さんね、そうそうそう、タクシーってね、地域差がありますからね、あっ このね、タクシー屋さんね、名前が変わるもんやなと思っとったらね、なんかうどんカフェっていうね、謎のね、ところがあったんですけど、ダンダンさんっていうところで、これでもね、結構ね、コーヒーが美味しいらしいです。レビュー見たら結構高いくなってましたね。でなんかだるまのなんか神社、だるま堂さんってね、なんかだるま供養できるのかな、あ置いてあって、ああこんなのもあるんやってね、見ながら歩いとったら、これは商店街の方入ってってますね。で結構ずっと歩いていくとちょっと離れたところなんですね、商店街あるのはね。でこんな感じで、あ、なんかアーケードもあるし、結構まあまあ立派なね、商店街あるんやなと。いうふうに、見てから、ずっとさらに先を歩いていくと、ちょっとね、向かい側の方にね、気になる店があるなってことでね、これ清陸店の国山さんという名前っていうのかな、があって、絶対これコロッケとかうまいお店やないかと、いうことでね、後から行こうかなというようなね、感じでちょっと目論んどったんですけど、まあ結局ね、ちょっと、こっちの方にはね、帰り寄れなかったんですけどね、いやちょっとまた舞鶴行った時にはちょっと行ってみたいなと思ったところですね。で、ずっと歩いていくと、なかなか、面白い建物がね、いろいろとあって、おーっと思ってたんですけど、で、この先にね、こんなところに映画館なんかもあるんですね。ここが本日上映とかってね、書いてありますけど、映画館ってことで、こんなね、ところあるんやな、ということで、ね、名前が何でしたっけ、そう、舞鶴八千代館ということでね、こういうね、映画館が残ってる街って素敵ですよね。いいなということで。で、最近だとね、鬼滅の刃なんかもね、劇場版のやつやってたりしてたらしいんで、あ、結構力入れてやってるんですね、ということですね。で、そこからさらにずっと歩いていくんですけど、一回ね、カメラを止めて、でその後ね、走り直したと思ってたらね、すっかり撮り忘れとったなってこともあったんですけどね。まあ、とりあえずね、これずっと歩いててね、まあ、後ろでね、うちの裏代表のシアさんがいるんですけど、簡単に説明しておくと、この後もう一人ね、トラさんっていうね、うちのメンバーの、大学時代のね、メンバーですけどね、からの付き合いのメンバーが、もう一人加わることになる予定なんです。で、うちら二人は、電車でね、名古屋で合流して、こう、舞鶴にやってきて、一人は、バイクでね、来るよってことでね、ツーリングするわって言って、バイクでやってくるんで、別行動を今取ってるっていうところですね。で、この辺りでは何をしとったのかっていうと、あれだ。私がですね、最初ね、その舞鶴に行くよって話をしたときに、ああ、舞鶴ね、赤レンガ、ああ、赤レンガのところね、まあ、行ったことあるからね、任しといて、みたいなことを言ってたんですけどね、私、すっかりとね、敦賀とね、舞鶴をね、勘違いしてましてね、敦賀はね、何回か行ったことあるんですけど、舞鶴は行ったことがなくて、そうそうそう。何を間違えてんやろ。で、敦賀も舞鶴もね、日本海側にあって、新日本海フェリーの出るね、港があって、で、赤レンガもあるんですよね。敦賀にもあるし。で、というのでね、間違えちゃった。いや、似とるやん。名前も似とるし、っていう話をね、
しながら歩いとったところですね。で、であとは舞鶴は鶴舞ともね、ごっちゃごっちゃになりますんで、名古屋の人間だと。なかなか、こんなとこ厄介だなというところで、途中ね、すっかりね、カメラ回すの忘れてて、ね、ちょっと途中、これ、公園の方にも入ってきてるんですけどね。で、ちょっとオーバーランというか、ね、商店街ずーっと突っ切るだけだとね、ちょっと、隣の公園の方まで行ってしまうということでね、そこからね、ちょっと方向修正して、今、赤レンガの方に向かっていっとるところですね。で、こんな感じで保育所なんかもね、あったりして、綺麗な町やんということですね。遊び屋も、ね、まあ、保育所とこう、併設して、こう、ね、子供が遊べるような、ね、施設があるんだな、ということで、あ、素敵な町じゃないですかと。歩いてくると、だんだん歩いてくとね、これで、軍、ね、自衛隊の、ね、船が、止まってるようなね、施設の方に、だいぶ近づいてきましたよ、というところですね。で、まあ、こっから歩いてると、お、見えるな、ということでね。これ、ちょうど警察署がここにあるんですね。海側の方にあって、で、その軍も見ると、あ、もうね、ちらりちらりと、見えてきておりますよね。うん、ね。これが、まあ、いわゆる、ね、自衛隊の、ね、港町ですかね、ここも。まあ、設備がいろいろ揃っておるということでですね、こっちの方に歩いてきて、ね、で、まあね、私はね、それなりに船を見てますけど、まあ、ただね、あんまり自衛艦はね、それほど見る機会がない。四日市にね、寄港したときに何回かね、見たことがあるんですよ。これは、ちなみに681ってなってるのか、これが、総海艇ですね。総海艇の、何だったっけな、足またメモした、やつが、なくなっちゃった。ね、総海艇ってことなんで、嫌いとかをね、こう除去するのにね、使う、船ですよね。まあ、ここに待機してるんだな、ということですね。で、嫌いっていうのは、海に巻く地雷みたいなもんですね。そうそうそう。で、ずっと歩いていくと、まあ、だんだん海上が近づいてきて、まあ、でも奥にはね、でかい船止まってるね、やつも止まってますが、すごいな、という話をしとって。で、特にね、相方のね、シアさんは、基本的に、海のある方向に住んでないで、あ、船すごいな、っていうね。まあ、私もね、オイルタンカーとかはね、間近で海のね、港配ってたんで見てたんで、あれですけどね、大きい船は見慣れてますけど、あ、でも、やっぱすごいな、というふうに、思ってた試合ですね。で、言っとったら、会場に着きましたね、ということです。で、これが、いわゆる、フードコートの方ですね。この辺りでいろいろと出店が出とって、おなんかいっぱいいろいろ出とるな、ということで、肉じゃがとかもね、気になるな、なんか広島好み焼きね、やっぱある程度広島に、配慮した言い方になってるな、というのも感じながらね、こっちの方見ておったんですけど、どうしようかなと思って。で、これね、結局ね、肉じゃがコロッケとね、肉じゃが買ってます。なんでかって言ったらね、隣にあったテナント入ったんですけど、どれおすすめですかって言ったらね、どっちも美味しいですよ、ってね、おすすめですって言われたんでね、じゃあどっちも買うしかないね、ということでね、買って、食べてるですね、これ肉じゃがコロッケ美味しかったですよ。中もね、コロコロと、肉じゃが、まさに肉じゃがの具がね、ガンと入ってる感じだったんでね。で、そのままね、おそらく肉じゃがもね、肉じゃがが名物っていうのもね、なかなか聞かないですけど、これ実際にカレーの元になるのがね、肉じゃがだったっていうのでね、やはりゆかりは結構あるみたいですっていうところですね。で、これ会場の音がここから、本気路線で行っちゃった、ごめん。別にお酒なんか、ワンサウザント大吟醸の方で行きました。大吟醸があったんだ、はい、まあ、大体普段こんな感じのノリでやってますよっていうのがね、分かっていただけたかと思います。まあ、こんな感じで、じゃあ1000円の、ね、大吟醸をね、いただきながら、でもね、美味しかったですよ。やっぱりね、飲みやすい。この時ちょうどね、原酒とかで、ね、機種ね、ちょっと飲んどった時期やったんで、いやー、やっぱね、大吟醸、すごく飲みやすいなってことで、ね、まあ、またこれね、やっぱ肉じゃがとかね、こういったね、コロッケとか、合いますよねってことでね、まあ、食べて飲んでね、やっておりましたよ、ということですね。まあ、こんな感じでね、もうこっからね、もう赤レンゴの綺麗なね、倉庫とかも見えますよって、やっとったらね、相方が牡蠣を買ってきました。そしたらね、まあ、ちょっとね、ドタバタがあったんで、その模様を見てみましょう。おお取れたね、奥まで。問題、蓋をどう取るかだよ。んどうなんでも、おい、ほら、ほら
だから言ったろこれで行くしかないじゃん、原始的な、うん、とまあね、こんな感じのやり取りをしながらね、相方は貝を食べて、まあ私そこまで、ね、サザエとかが、ね、大好きでは、貝類そこまで食べないんでね、私はこの、ホルモンうどんっていうのをね食べてましたよということで、まあ食べあらかたね食べ終わったところで、よしじゃあちょっとね会場の方ね、その、にそろそろ向かっていきましょうかということで、赤レンガの倉庫の方にね、向かっていってますよと。まあ途中でねちょっとね、その大吟醸買ったところね、ちょっとコップね返却させてもらって、そしたらね、ここなんかコラボのね、いろんなやつやってるみたいでね、結構いろいろと置いてあるな、ね、いい店でしたよということですね。なんかオリジナルキャラクターもねやってるみたいですね。うん、でまあなんかね、いろいろ他にもね、なんか無水カレーとかね、出てましたねとって、まあ、これは全部ね、映像はコロナのね前ですよ、2019年なんでね、やはりこの辺りのねイベントの感じはだいぶ様相が変わってますよね。まあね、これはね5月でもう暑くなってくる時期ですから、当然ね、まあマスクもね、まあまずすることなかった時期でしたしね、うん、今でしたらね、もう夏場でもねマスクってだいぶ定着してますけど、まあ日本とかね一部だけですけどね。でここにねちょっと気になる乗船券発売所というのもね、ちらりと確認してから、このね、会場になってます。まあいわゆる同人イベントっていうやつですね、やつです。まあね、さすがに中の様子はねそこまでは映せませんけど、まあこんな感じでもう入ったところからいろいろとね売っておったりして、まあ本格的なその発売とかのイベントの開始はこの後午後からのイベントだったんですけど、これはねこの入ったところの、この真ん中のね、黒い、テーブルカウンターがあって、ここで、いわゆる、遊覧船の受付がしてましてですね、これで見れますよってことですね。で、あと、冬月カレーっていうのもね、あるということなんで、これは気になるじゃないかということでね、お冬さんですよね、ということでね、これもね、この後いただくことにして、とりあえずね、相方の登場をね、もう一人のね、3人目の、登場を待っておったところなんですけど、これは何かな？あ、そっか、地図を見てね、案内表記にね、日本海側に来るとね、キリル文字が入るんですよね。太平洋側ではね、基本的にキリル文字は入らないんで、あ、これやっぱこっちの方に来ると特徴やなぁと思ったのを話しておったら、こんな感じでね、赤レンガの倉庫がわーっとありますよと。まあ、やっぱ綺麗ですよね。趣もあるしね、やっぱ重厚感もありますからね。で、倉庫自体はこんな感じでね、いろんなお土産物屋さんとかね、テナントにね、改装もされてますので、中はね、快適でしたよ。っていうことです。これちょっと中に入ってね、パーッと見てるところですけど、うん。こんな感じでね、吹き抜けにもなってますし、綺麗ですよね、本当に。で、ここはね、カフェになっておったのかな。この後でね、ちょっとソフトクリームいただいたりなんかしましたね、ここで。で、これはお土産屋さんの方ですね。まあいろんな、やつが売ってますけど、その上にね、シルエットね、これは高尾だったかな、が飾ってありましたね。お高尾さんが、ね、こんなところにね、従順洋館ですよね、ありますね、なんていう話をしながら、これはね、いろんなちょっとね、ご当地のものとかも売ってましたよというところで、これはね、イベントがもうすぐ本格的に始まりますよということで、まあ、レッドもね、出してる、お宅どもがいるわけでございますが、その前でね、なんかね、ちょっと演奏をやってたんでね、ちょっと、撮らせてもらってるんですけど、このね、線路がね、ありますよね。これがいわゆる貨物倉庫に運ぶ用の線路がこんな感じでね、わーっと引いてあるんですよね。で、それがね、倉庫の中にもね、引いてあるんで、あ、こうやってして運んどったやなっていうのがね、わかるっていうのもね、ちょっと面白いところやなと思って通らせていただきました。で、これはもうイベントが始まった後ですね。うん。で、わーっと買ってるんで、さすがにね、わーっとね、すごい人混みだったり、そっちの方はとしてませんけどね。ちなみに真ん中にね、ちょっと、ワンちゃんがいる私のところに、サークルがありますよね。サークルのところで、こう、停車になるということらしいですけど。バイク？そうだよ。でも、置いてきた。それのためにか。俺なんか、お前、構えてると映画泥棒みたいな。映画泥棒な。さっき言われたところだっつうの。T がいてね。キャラクターのアンティーカップで動いた。まさにもう赤いランプ回して連れてかれるんちゃうかっていう話を今しとったところ、ずっと話聞いとったやろ、さては後ろにいたそうやな、うん、サービスエリアのメイドカフェ行ってんじゃん。サービスエリアのメイドカフェなんてあったの知らないし。いや、どっちだったら知ってるんだ。そうそうそう、俺たちが知らんだけで、あ、ちゃんと買ってるじゃん。うん、買ったよ。
まあこんな感じで、ぶりね、もう一人の相方ね、トラさんともね、合流して、これでね、3人で、じゃあとりあえず遊覧船もいい時間やし、行きましょうかということでね、遊覧船にあのチケット買って、早速ね、遊覧船に乗っていくということですね。13時、昼過ぎ時からのね、やつに乗って、こんな感じでね、ここでもぎりしてもらって、中の遊覧船に乗って行きますよってことなんですけどね、これね、まあイベントやってたっていうのもあると思うんですけどね、結構あの大混雑してましたね。ちょっとあの道場の様子はちょっと映せませんでしたけど、で、帰ってきたところで、よし、じゃあちょっとカレー食おうかということで冬好きのやつ見てますけど、こんなね記念切手もね、あのここで売ってるんですね。これいわゆるシート切手ってやつですね。うん、ああいうのね、いろいろとあるんですよ。郵便局で販売してるやつなんですけどね。まあ、あの、こういったところでもちょっと買えるようにしてあるんやな、ということで。で、まあ、カウンター形式になっちゃって、まあ、ここで注文して、で、また後から、番号フライ読んでもらって取りに行くっていうことで、冬好きカレー食べました。やっぱね、器がね、この銀熱ね、独特ですよね。で、これ美味しかったですね。野菜もしっかり入っとって。やっぱね、それぞれカレーの味って違いますし、器がね、こういうのになるとだいぶ変わるなってことなんですけど、この器もね、実際にその、こういうようなやつを使うらしいですね。あの、要は、陶器だとね、船が揺れた時に、あの、ガラガラガランってなってね、割れるようになるといけんってことに、ね、なってるそうです。で、まあ、この後ちょっとイベントまた楽しんで、で、これはもう帰りの道中のところですね。とりあえずそのこの日はそのまま帰っていってってことなんですけど、ただね、私はもう次の日仕事だったんで、もうこのまま帰るんですけど、残りのね2人は、実は次の日も休みが取ってあって、それで、もうこの日は、舞鶴、西舞鶴の方に泊まって、翌日もちょっと、遊んでいくわって観光していくわっていうことだったんですけど、なんか趣のある、ね、トンネルが結構古出てきたんですよね。自転起きたら怖いね。だって知れとこんなとこに登録無形文化財のやつが書いてあるで。有形だよ。ああ。有形だ。響く響く。すげえ。ここは怖いな。でも。うん。このまだ明るい時間でこんな。切れた。びっくりした。カバンの紐が、おお、びっくりした。やばい、引きずってる。いやいや、だって完全にブチンって消えちゃったもん。ちょっと待って、ちょっと待って。まあ、痛いけど。切れてる。おお、何事。おお、ま、まさかトンネル入った瞬間こんなことになると思わんかった。やばい、良かった。これでちょっと再生回数。10ぐらい伸びやかな。はい、ということでね、このね、トンネルに入った瞬間にね、アクシデントが起こるというね、ちょっとした心霊現象みたいなね、ことが起こりましたけど、まあまあまあ、とりあえず外に出ましょうかということでね、外に向かって歩いておるという感じです。まあ、大体ね、普段あのうちのサークルのメンバーは大体どんな感じでやってるかって言ったら、まあ、こんな感じなんですよということですね。そういうね、ちょっと一応模様もね、お届けができたんじゃないかなということで、まあ、無事にね、このままつるたるってきましたけど、本当にここ趣があるというか、だいぶ古いね、トンネルなんだろうな、多分ね、もともとは海軍用になんか掘られたやつもあるのかな、なんてね、ことを思いながら、なんか鉄道用みたいな感じもありますよね。ですか、いろんな機材とかね、そういったのを運ぶ、資材とか運ぶ用の、鉄道が引いてあったりとかしたのかな、なんてことをね、思いながら歩いてきました。で、このまま私はまあ駅の方に向かっていくんですけど、あの電車の時間がね3分前とかだったんでね、5分前とかだったんで急いで切符買って、もうねこれ綾部駅に着いたところですね。で、綾部駅でねちょっとトラブルがあってね、あのこれねちょっとわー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 言い合ってたんですけど、要はあの中国人の方がね道を聞かれたんですけどね、これねどこどこ駅行くみたいな感じでね、聞かれてね、わーわー中国語でやりとりね、私は中国語喋れませんけどね。ただ私もね、何しろ、ほぼ初めて降りる駅ですから、全然わかりませんよってことでね、駅員さんを探してね、聞いてね、まあ、とりあえず、事なきを得たと。やっておったら、もう、特急来とるやないかってことでね、慌てて乗らんとと思っとったら、うん、ちょっと待ってよと。うん。これね、ちょっと人が多いんで、モザイクがかかってますけど、あの、福知山行きだったんですよね。反対側がこれ、福知山行きの、城崎か、特急、福知山じゃなかったかな、特急城崎、城崎温泉行きか、
で、もう片方に止まっておるのが、これ東舞鶴の方に行く、特急舞鶴だったんで、あかんやんと、これ乗ったらね、うん、結局あれだったんで、これのね後から、来る特急が私の乗るべき特急だったということで、綾部駅はちょっとね進行方向をね変えたりとかいろいろあるんで、なかなかちょっとトラップあるなってことに、ちょっと引っかかりそうになりながら、まあ、とりあえずなんとか、トラップを回避してちょっと電車を待つと、いうことになりましたということで、まあ、これででもこの動画はこの後はもう普通に新幹線乗って帰るだけなんですけどね。綾部駅もねいいところですよね。駅前にねなんか温泉があるっていうんでね、まあ、スーパー銭湯みたいになるのかなと思っとったら、なんか天然温泉らしいですよ。この目の前の黄色い建物ですね。天然温泉いいじゃないですか、なんてねことを思いながら電車を見送って、まあ次にね来る、自分へ乗る特急、京都駅の特急に乗って、でそのまま、新幹線近鉄特急経由で帰りましょうという感じでございました。以上でございます。ご視聴ありがとうございました。